釧路市中心部の様子です。雨は弱まりましたが強い風が吹きつけています。今日午前2時ごろ、襟裳岬付近に上陸した台風5号は北海道東部を縦断し、オホーツク海で温帯低気圧に変わりました。道東で風が強まり、最大瞬間風速は釧路市で24.3メートルを観測。 JR 根室線では池田と豊頃の間で倒木により停電が発生するなど、特急2本を含む16本が運休しました。暴風のピークは過ぎましたが、太平洋側東部では大しけが続く予想で、夕方まで高波に警戒が必要です。